トヨタは6月の株主総会後、現在の張富士雄会長を代表権のない名誉会長とすることを発表しました。新たに会長に就任する内山田副会長は、トヨタのハイブリッド車プリウスの開発責任者を務めた経験があり、経団連の副会長に就任することが内定しています。また今回の役員人事では、トヨタとしては初となる社外取締役に日本生命相談役の宇野郁夫氏、証券保管振替機構の加藤春彦氏、元ゼネラルモーターズ副社長で独立コンサルタントのマーク・ホーガン氏の3人を登用します。さらに来月1日付で組織体制も変更して、高級ブランド担当、日米欧の成熟市場担当など4つのビジネスユニットがそれぞれ自動車事業を統括することにしました。トヨタは体制刷新について、持続的な成長に向けて仕事の仕方と意思決定の仕組みを見直したものと説明しています。